さんさ、うん、本当なんだろうな、さっきの話というと、一箇所だけ人生をどうのこうのって。ああ、もちろん。俺は死ななくて済むのか？それが望みなら。ふん。あのさ、俺がやっちゃってもいいわけ？ん？他のやつら。別に問題はないけど。あ、そう。君は生命力が強い。生きるという活力にあふれてる。気持ち悪い。そうか。あの話冗談だと思ってた。うん。でもあんなの目の前で見せられたら。俺だって信じたくないよ。でもあいつが俺たちを殺そうとしているのは事実だ。名前は？中根澄香。俺は戸田山康平。とにかく今は逃げ切ることだけを考えよう。戸田山康平、25歳、練馬区ケーブルテレビ局J ムーブサブディレクター。社交的、情にほだされやすい、判断力の甘さが目立つ、生存率 60%。 続いて中根澄香、25歳。かわいい。好みですか？まああと彼女は大英出版社ファッション誌ピュアカフェ編集部のライター。温厚、忍耐強い、現実主義、
生存率 40%、そして山岸鉄平28歳、無職、冷徹、他人との交友関係なし。2005年10月11日渋谷駅前スクランブル交差点にて無差別殺人を行う。死傷者20数名、その後東京地裁で死刑判決が下される。生存率 80%。 彼が優勝候補です。こんばんは。どけ。どけません。俺が奴らを淘汰してやる、お前の代わりに。それはありがたい。だからどけ、俺の邪魔すんな。でもそれはできません。私は誰にでも平等なんで。そっか。一生死んでろ。おはよう。ここどこ？現実と幻想の交錯する場所。我々は単に交差点と呼んでるがね。戸田山康平君、中根澄香さん、山岸鉄平君、大久保香織さん、常川徹君、川野辺匠君、三井俊恵さん、ようこそ交差点へ。君たちにはこれからあるゲームに参加してもらうことになる。まさに生死をかけた禁断のゲームに。やっと3人目だこの野郎。どういたしまして。助けて、助けて。